はい、今回は、オプティカルフレアの映像をトラ、ん?オプティカルフレアの光をトラ、映像にトラッキングする方法を解説したいと思います。まず、始めましょう。じゃあ、トラッキングをしたい、まず元の映像を、レイヤーに配置して、で、レイヤーに新規で塗るオブジェクトを作って、で、この、その前に、この、初期だと多分ここら辺にあると思うんですけど、トラッカーっていうのを開いて、で、もしなければ、この上のウィンドウから、ここのトラッカーをオンにすれば表示されます。で、このトラッカーを、この、トラッキングしたい映像を選択した状態で、このトラッカーのところのトラックを押して、で、そうするとこのトラックポイントが出てくるので、これをちょっとこんな感じで、この四角を広げて、で、映像のトラッキングしたい地点に持っていきます。今回はこのちょっと街灯っぽいやつをトラッキングするとして、こんな感じで、この四角が2つ出てくると思うんですけど、この内側の方の四角を、このトラッキングしたい地点をこうぴったり囲う感じにして、で、外側の四角は、こう、フレームが動いたときに、どこまでのこう動きを追うかみたいな、そういうやつなので、外側のやつは、例えば、元の映像がめちゃくちゃ動きが激しいような映像だったら、この外側の四角は、ちょっと広めにとって、でも今回はあんまり動きは少ないので、少ないときはちょっと、外側の四角は狭めでもいいかなと思います。まあ、今回は、こんな感じかな。このくらいにして、で、そうすると、次は、ターゲット設定のとこに、もうこの、今作った、塗るにして、で、この再生のボタンを押します。そうするとこんな感じでトラッキングが始まるんですけど、結構時間が長くかかることもあるので、そこは結構待たなきゃいけないかもしれないです。はい、ちょっと長かったので、スキップしました。時間はだいたい5分くらいですかね。で、こんな感じまで来たんですけど、見てみると、こういう感じで、ワンフレームごとに、こう、位置がトラッキングされている感じになってます。で、終わったら、この、適用を押して、OK で。で、こうすると、さっきのトラッキングした情報が、この、ヌルの位置のところに適用されてるので、こんな感じで、ヌルに、こう、情報がいってるので、で、次に、オプティカルフレアを、作って、まあ光はお好みで何でもいいんですけど、まあ今回はこんな感じで、で、オプティカルフレアのエフェクトの、この
この設定のところから、ポティカルフレアのポジション X、Y のところを、オルトキーを押しながら、このストップウォッチのマークをクリックします。そうすると、エクスプレッション欄が出てくるので、で、ここにある渦巻きアイコン、この紐ツールを使って、で、これをクリックして、で、このヌルの位置のところにドラッグすると、こんな感じで、このオプティカルフレアの XY とヌルの位置をリンクさせることができるので、これでオプティカルフレアが特定の位置にトラッキングされるの、トラッキングされるので、こんな感じで滑らかにトラッキングされます。大体もうトラッキング作業はこれで、終わりです。あとは自由にこう個人的にな好みでこう光を設定したりする作業ですかね。トラッキングはもうこれで終わりです。あとはちょっと別の例として、例えばですね、こんな感じで、トラッキングしたい元の映像がめちゃくちゃ短かったりした場合は、さっきのこの右のトラッカーツールを使うよりは、普通にオプティカルフレアを適用してから、このポジション XY をストップウォッチでキーフレーム出る状態にして、こんな感じで、人力でこうワンフレームずつつけていくのも、その映像がめちゃくちゃ短かった場合は、こっちの方が労力が少なくできることもあるので、さっきのこう、トラッカーをあえて使わなくても、いい場合はあるので、そこは、場面ですかね、使う元の動画がどういう感じなのかによってこう使い分けると作業がはかどるんじゃないかなと思います。短い動画はやっぱり短い動画にこう一回一回こうヌルを作ってこのトラックでトラックしてってやってるとめちゃくちゃ時間がかかるので、サクッと終わらせたいときは普通に人力で手打ちで1フレームずつこうペタペタ打っていった方が早い時もあります。ただし人力でこう手動でこんな感じでペタペタしていくと、この最終的な仕上がりがあんまり良くない時があるので、ちょっとガクガクしたりとか、やり方によっては、自然にすることもできるんですけど、トラッキングするよりはちょっとぎこちない感じになることが多いので、そこもクオリティをどうするかっていう、どこまでのクオリティを求めるかっていうところによるかなと思います。はい。なので、クオリティを完全に求めるならトラッキングを使って、こんな感じで、滑らかにして、元の映像が短かったりして、いちいちトラッキングするのが面倒な場合は、オプティカルフレアのこのポジション XY のキーフレームを、ワンフレームごとに打ったりして、手動で設定した方が、手軽にできることもあるので、この2つを使い分けると、いい感じに、作業ができるんじゃないかなと思います。トラッキングの解説は以上です。ありがとうございました。